茅ヶ崎の浜にある謎の基地、烏帽子は目の前に浮かんでる。の海はここと繋がってる。すべての海は一つに繋がってる。ワンオーシャン、ワンミュージック、ワンラブ、茅ヶ崎。ワンオーシャン、ワンミュージック、ワンラブ、茅ヶ崎。茅ヶ崎の浜にある謎の基地、江ノ島と富士山が見つめ合う。全ての海はここと繋がってる。全ての海は一つに繋がってる。ワンオーシャン、ワンミュージック、ワンラブ、茅ヶ崎。ワンオーシャン、ワンミュージック、ワンラブ、お騒がせしてすいません。おはようございます。4月じゃあ5月か、5月12日、湘南半ちゃんぽ久しぶりだね。なんか浜で歌うの意外と久しぶり。最近ねちょっと忙しくてね、ゴールデンウィークずっと仕事してたから久しぶりの、浜で爆笑させてもらいまして、ちょっとすいませんね、釣りの皆さんご迷惑かけてます。すいません。ね、昨日ね、昔からの仲間、もう30年近い仲間と、キャンプにね、男だけのおじさんだけのキャンプ大会に行ってきました。それでさ、もうね20歳ぐらいから付き合ってるやつらだから、なんかな、焚き火を囲みながらさ、こう酒を飲みながらね、夜までこう語ったんだけどさ、まあいいもんだな。もう、こうバンド、俺のだから東京に出てきてもう最初にこう、まあ、できた、まあ、仲間のあたりなんで、なんか久しぶりにそういう青春な感じをね思い出しました。まあ、ずっとまあ青春だけどね。その中の一人にさ、こうハンジはさ、お前本当に30年前から何にも変わってねえからな、他はみんなさ変わっちまうじゃねえか、お前だけだよ何も変わってねえのは、まあ変わりようがねえからなお前は、っていう風にな、そういうことをな言ってもらってさ、まあ嬉しかったね。まあ本当に一番古い仲間だからさ、いろんなさ20歳ぐらいで、まあ、何のねデビューもしてないし、でバンドもまだまだな時代から、付き合ってるやつでさ、でその後ハンサム兄弟がこうちょっとブレイクしてね、全国に名前が知れ渡ってさ、その後にねデブパレードでメジャー行って、でナルトの主題歌とかもらったりとかね、そういうのをこうやったりしてさ、中にはさね、メジャーに行って魂売ったとかさ、ね、あいつ何やってんだよみたいなこと言われたこともあるよ。でもさ、ちゃんと見てくれとるやつっちゅうのは結局まあ何も変わってないっていうな。もう50、あと数ヶ月で50だけどさ、
未だにこんなね朝から海来て大声で歌っとる、それは変わっとらんよねって思います。なんでね、せっかくここまで来たんで、あと30年間変わらずにね、アホなまま行かしてもらいますよ。そういう思い込めて、この茅ヶ崎のティーバーな、俺が大好きないつもおるこの海、ここが茅ヶ崎パークというねサークスポット、でこっちが茅ヶ崎裏パークっちゅうね、まあ、これはあんまりこう特殊なサークスポットだから、あんまり普段はこっちはいないんだけどね、台風となると結構人が来る。でこれがその真ん中にあるティーバーっていう、 T の字見える、 T の字の、まあ、バーがこう飛び出てるんだよ、茅ヶ崎の。ここがね俺の一番近い海で、この茅ヶ崎のこの海からね、30年経って、これから30年だよね、だから芸歴60周年もここで歌えるようにね。でもう誰が先に死ぬか分からんけどさ、なあ俺80までは歌い続けるんで、その時にさ、お前ほんと20歳から変わってねえなって絶対言わしてみせるんで、みんなよろしくな。ワンオーシャンだよ、全ての海はここに繋がってるね、ワンラブ、そしてワンミュージック、ジャンルとかさスタンスの関係なく、音楽は音楽だろっていう、そういうメッセージをこれからも発信し続けるんで、みんなよろしくな。そしてまあ来月、今月か、今月ちょっと海外に旅立っちゃうな、ノリ頑張ってこいよ、こちらのバイバイ。